はい、のびさんこんにちは。12月8日日曜日、動画撮っていきたいと思います。まあ昨日はすごい天気悪かったんですけど、今日も天気すごいですね。今ね1時なんですけどね、動画撮っていきたいかなと思います。まあね、今日は機嫌いいですからね、俺は。まあなんとね、機嫌いいかっていうと、まあ原因はこちら、原因っていうかマリオコちゃんですけどね。今日のね、金沢競馬の1レースでね、シニョーラが勝ちました。まあ、JRA のね、芝でデビューして、先月の同泳終了間近に、宮崎光幸氏だっけ乗って、まあ、2着入選したんですけども。今回ね、まあ、安城吉原尽くしで勝ちました。まあ、単勝はね、結構ついたんですけど、副賞まさかの元勝ちということでね。まあ、とりあえずね、まあ、シニョーラ勝ててよかったかなと思います。まあ、シニョーラね、父がスマートファルコン、母銀幕の予選3区でございます。まあちょっと馬主変わっちゃったのがね、難点なんですけどもね。まあとりあえずは元気にこのまま頑張ってくれればいいかなと思います。ではね、前置きは置いといて、船橋競馬明日から、今回祭では今年最後のね、開催でございます。開催日のね、3日目、11日の水曜日ですね、JRA 交流が今年入ってございます。まあ一応これがね、船橋競馬、最後の重賞っていうのがございますんでね、動画撮っていきたいと思います。ちなみに今回祭、船橋競馬、中央交流ってこれだけなのかな？ちょっと番組登録場ってあんまり見てないんでわかんないんで申し訳ないですけど。まあ、そんなとこですかね、わかんないですけどね。とりあえずね、動画撮っていきたいと思います。まあ、メンツ的にはね、JRA に、転入した、まあ、当選ガーネットとか、あとはね、まあ、あんまり言い方よくないけど、まあ、無駄な立ち区枠で、笠松から奈良とか。まあ、結構ね、エントリー場的にはね、面白かったんですよね。あとは、なんだっけな、プリンシャーコメントだっけ、なんかその辺が確かエントリーしてたはずなんですけども。とりあえずね、下ボケやりながら撮っていきたいかなと思います。ではね、行きましょうかね。船橋競馬開催の3日目、今回祭最後の重賞でございます。重賞第65回クイーン賞ジャパン3、距離、1800m、12頭にて争われます。まあ、牝馬の限定競争でございます。まあ、ジャパン3ってことなんで、ね、ハンデ競争でもございます。1番グレージアクセル、シニョーラで勝ったヨジャーレルト騎士52キロ。2番ナムラメルシー、イガルシフイキ騎士51キロ。3番 JRA アンデスクイーン、オイシンマーフィー。あれ合ってる？合ってますね。オイシンマーフィー56キロ。俺この人たまにね、オイシンマフィーって呼んでるからね、たまに名前間違えるんですよね。すいません。そして4番オルキスリアン、今度となり51。5番無駄な立ち場なら、笠松から遠征51キロと。6番、その竹馬からスターレーン、松木大地51、7番 JRA ラインカリーナ、武藤雅54、これあれか、関東オークスの、関東オークスじゃねえや。なんか重賞のそれだっけ？あ、そうですね。関東オークスの勝ち馬ですね。で、門別で3着。おー、おー。そして8番同栄からアルティマウェポン、町田の騎手51、9番ミッチングリンク、笹川翼53。で、10番プリンシャンコメーター、岩手すなり56、そして11番当選ガーネット。まあ、やっぱりこのコンビになりましたね。難関時代のコンビ、坂井誠二で52キロと。てか、この馬に52キロって軽くねえか。腐っても今年の S1 取ってる馬なんだけどね。まあ、コバ相手のレースだから、まあいいかもしんないけど。で、最後12番がナムラービー、保存書歴史51キロの12頭でございます。一応、立ち区は3頭ですね。立ち区3頭、JRA からも、4頭か。ちなみに、キャラメル食べながらね、喋ってたから、歯にくっついちゃった。キャラメルって美味しいんですけど、歯にくっついちゃった。悪いんですよね。まず、クレイジーアクセルですね。まあ、父がロジーで、母の家が桜葉仕様と。母の家が桜葉仕様と。同栄にはこれ、あ、遠征してたんだ。去年のロジータ記念が2着馬。で、TCK 上杯は、まあ、JRA 相手に5着と。で、その後も、まあ、北海道の重賞勝って、水さんの重賞、これ H1、M1 か？そうですね、M1 ですね。まあ、一応重賞2連勝と。まあ、何がすごいかって、まあ、関東オークス3着で、ロジータ記念2着ですかね。まあ、去年に関してはね、関東オークスは、結構地方馬レベル高かったですかね。ただ、いかんせん、その、去年のロジータ記念上位組っていうのが、まあまあ、ちょっと厄介なメンバーが多く。そ
ほとんどがまともにこっちで走ってない実績のメンバーなんですよね。まあ、例えばこのクレイジーアクセルも遠征してるし、ゴールドパテックも長期休養中だし。本当に走ってないですからね。あとはね、クロスウィンドが、どこ行ってんだ今。あら、どう行っちゃってんだ。泉俊二。なんか見たことある名前だな。ちょっと待てよ。気のせいかもしんないけど、なんか心当たりがあるような名前のような気がする。大当たり！ターミランスの馬主さんか。勘はいいな。なんかクロスウィンドってターミランスの馬主さんだったんだ。逆に初めて知った。あれで聞いちゃった。まあ一応その中でもね、去年まあロジータ記念構想してからも、まあ一応難関じゃないですけどね、重賞取ってますんで、まあメンツ的にはいい方だとは思いますけど。まあ一応ね、安城に関してはまあずーっと石原徳氏が、今年3走乗ってますんでね。まあ一応前走の JBC 交流も、あ、JBC じゃねえ。JBC 交流じゃねえ。JBC トライアルもね。まあ、4着入選しますんでね。まあこれ多分4着って地方競馬では最着順がいい方でしょ。うん、そうですね。地方競馬の中では最高着順ですね。まあそういう意味で見てみるとも、まあ一応トップから、まあ四五馬身なんですけどね。まあ離されてはちょっといますけど、まあそれでも。メンツ的には問題はなさそうですね。まあ一応先行馬としてもいい内枠入りましたんでね。まあここはクレイジーアクセルにもある程度の人気は訴求するかなと思いますね。まあ今回はね、シニョーラで勝ってくれましたんで、評価としては、ちょっとね、過剰に取っておきたいと思います。そして2番がナムラメルシ。父がエンパイメーカーさん、母たちが、ザッツ・ザ・ブレンティ？プレンティか。JRA でデビューしてから川崎にいて、高知経由して、まあ、大いに転入と。なんとなく、地味なものが、これ、なんで川崎から移動したんだろう。もったいね。そんなに首にするほどの馬でもねえけどな。馬主さんが、この人か。ああ、よかったっすね、この子。なんだかんだ移籍はさせられたけど、馬主は変わってないっすね。お、愛されてるじゃん。まあ一応川崎で JR から転入後5連勝。で、その後ちょっと勝ちきれなかったものの、まあそれでもね、1312と。で、その後ちょっと2回の取り消し明け、高知で、赤岡主席乗って勝ち、元船橋の林健介で、4着と。で、151。で、大井転入してから142と。まあ前走、3走前か、まあ B3 クラス勝ってますし、まあ一応今現在はね、B2 クラスですけど。そうっすね。まあ、安城、五十嵐、ウィッキシュ。なんだろう、まあ、ちょっと一応今回 JRA 交流なんでね。まあ、そういう意味で見てみると、ちょっと削らなきゃいけない素質はかなと思うんですけど。まあ、浦和の2000メートル。よく大外からのスタートで4馬身離されたけど、2着入ったな。なんか、それは正直、なんか、すごいところですね。浦和の2000ってなると、どうしても先行馬っていうか、内枠の先行馬有利っていうイメージが、俺偏見なんですけど、あるんですよ。よっぽど内枠にまともな馬がいなかったのか。あ、ビギニビーさんのハンデか。ああ、外枠勢が結構いってんだ。内枠勢が結構後ろから行っても多いしね。マイネルエメとか、まあ山順花火とか、この辺ちょっと後ろから行ってますんでね。まあ、そうなるとスタートさえ良ければ馬が行けたのか。4番のレイブは中段から。5番のハイブサライデンも後ろからか。まあ順当に行ったって感じか。まあ、微妙だな。一応ちょっと保留にしましょうかね。そして3番がアンデスクイーン、アンジョがオシンマーフィー。アンデスクイーンはこっちちょこちょこ来てたっけな。一応、地方獲得賞金が1勝100000万、100万、100万、6000万。あ、じゃあ重賞2、3勝いってんのか。おととしのクイーン賞が6着。それ以降に関しては、モンベスと多いで、勝ってますね。お前なんでクラシックの方行ったの？俺覚えてなかったけど、お前クラシックの方行ってたんだ。レディースプリレード勝ったならそのまま優先賞金もらっとけばよかったのに。まあ一応同盟で勝ってレディースプリレード持ってなぜか牝馬行かず、あ、そっか、牝馬が1004だったっていうのもあんのか今回。
あ、そうね。そう考えると確かにこの馬、距離適正で見ると、まあ、1004に関しては5勝にして1勝だからね。まあ、2000使ったっていうのは分からなくないけど。だ安城の松山公平はないだろう。まあ、この馬自身今年の6月以降、馬体重は500人キロ。で、ブリーダーズゴールドの時だけね、まあ、プラス6キロで維持してますんで、まあ、なかなかいい馬ですね。まあ、安城今回外人騎手ということでね、まあ、一応、まあ、内枠取って、まあ、先行しても差してもよし。まあ、意外と、こちらも、まあ、人気なんだね、そうですね。まあ、前走負けたの、まあ、安城の腕が悪かったってことなんで、まあ、先行してよし、差してよしで打っておきましょうかね。果物。よし、次。そして4番がオルキスリアン。父が金亀、話が49なん。前走クイーンを、これトライアルなのかな。そうですね、多分準々勝なんでクイーンズオーディション。まあ、このレースの優先出走から争うレースになるのか。まあ、一応それの勝ち馬と。ちなみにランクとしては A2 か。レディースプリルドが9着、シンデレラチャレンジが2着、園田のレースが2着と。で、川崎のスパーキングレディカップ牝馬限定戦が9着、失礼。ファンタスティカジン着、白鷺賞で5着か。まあ一応、去年のこのレースの3着馬か。なんか、へーっていうのを知ってたけど。まあ、安城今回は重田健一の夫、一応去年の3着コンビの、今野田大賞。ほうほうほう。だろうな、いかんせんちょっとなんか意外と評価として落とせなきゃいけないのが一番人気で逃げたわけに JR エコールに負けてますんでね。 B2、B3 クラスの、まあ、スパーケリンディーカップ8着てか去年のクイーン賞ってそんなにメンツ悪かったっけ。アイアンテールはサルサデオネハービンも、そうですね、メンツ的にはまあまあですね。そうか、去年クリスチャン・デバル騎手負けましたからね、あのプリンシャコメダのって。そういう意味ではそっか、まあ地方馬が食い込めるチャンスもなきにしろあらずって感じか。まあでも一応、うん、そうっすね。レディースプリレード9着っていう実績見る限りは、まあ除外しても良さそうっすね。そして5番が、奈良と。5番の奈良に関しては、こいつちょこちょここっち来てるはずなんですけど、成績見るほどの馬なんですけど、一応成績だけ出してするしましょうかね。5番の奈良と。はい、こんな成績でございます。前走裏分け年がね、ブッドビーの。あとはどの辺だ、今年で桜花賞が6着。はい、そんな程度の馬でございます。まあ、南部杯もね、わざわざ遠征して12着。まあ、完全な立ち区枠の無駄な使い方ってやつですね。もうちょっとまともな馬がこっち来れないのかって感じもしますけど。そして6番のスターレン。この子は大盛り知らねえな。一応、牝馬5歳。父がスマートファルコンで、母の父が谷のギムレット。前走兵庫クイーンカップで5着。あとは、どういえばかもと。そうっすね。難関はそんなに来てないっすね。去年の、おととしの関東オークスか。まあ、それで12着と。そうっすね。なんか、それなりに、まあまあいい馬って感じっすね。なんか俺、この馬の人の名前見たことあんの。あ、この人、馬の人変わっちゃってんだ。なんかこの、一番最初のマルシの杉山って方、なんかのレースで見たことあんな。名前だけ。なんだっけな。忘れた。あ、ちょっと待て、ちょっと待て。葬儀スイーズクラブがコーチ行ったってほんと？あ、ほんとにコーチ行ってる。あ、しかも勝ってる。あ、すげえ。まあ、それは置いといてと。まあ、なんすかね。微妙なんだよな。まあ、一応、所詮そのドアだからな。まあ、除外しても良さそうっすね。まあ、5、6の立ち区枠は本当にもうちょっとまともなメンバー来てほしいですね。それかもう立ち区枠切っちゃうか。まあ、切ったらかわいそうですけど。そしてラインカリーナ。一応今年の関東区の勝ち馬と。まあ、父がパイロ。まあ、パイロ3区で関東区勝てるとは俺も夢にも思わなかったな。まあ、一応逃げ切り勝ち。で、その後も、門別のレースで、3着と。で、京都の 1800m 戦。まあ、逃げて4着と。まあ、逃げて関東区勝ってるっていうのはね、なかなか中距離向けの馬としてはね、まあ、これからも上出来だし。まあ、最悪、馬主さんが地方免許さえ持ってれば、まあ、なかなかいいとこのレースぐらいはね、牝馬として出れますけど、まあ、いかんせん JRA、あ、JRA じゃね、南関東もね、牝馬の住所って、まあ、JRA 交流がほとんどで、あんまり地方のレースってないですからね。まあ、白鷺賞とあとは年末のシンデレラ前ぐらいで。あれ、白鷺賞ってあれ3歳以上だっけ、あれ4歳以上だっけやべ、それ俺も覚えてね。確かでもね、シンデレラマイルと白鷺賞ぐらいは牝馬だった気がするんだよな。
白鷺賞どこだ、白鷺賞、そうですね、白鷺賞が4歳以上の牝馬、あとはそうですね、レディースプレリュードとかスパーキングレディ、マリンカップ、船橋で JBC、クイーン賞と、そうですね、あと TCK 上杯、エンプレサイト、まあ全部牝馬の競争ってこういう感じで見るとね、まあ JRA 交流が主なんで、まあやっぱり年末にあるまあ東京シンデラマイルと、あとはまあ白鷺賞になっちゃうんで、まああまり来てもね、男の子相手になるんで、まあちょっといかんせんって感じもしなくはないんですけどね。まあでもライングリーナー一応関東区使ってますんで54キロ、まあでも、うん、実績からしてもね、同遠征して3着っていう実績加味すれば、まあ、悪くないですね。まあしかも接戦で3着なんでね、まあこの馬が逃げてどこまでペースに持ち込めるかって感じですかね。そして8番が同栄から参戦のアルティマエンポン、まあこの子ね、同栄馬ですけどね、無駄な立ち区枠ではなく本当にね、優秀な立ち区枠って感じの一頭なんでね、って言いたかったけど最近ちょっと成績悪かったんだ。まあ一応この馬自身、まあマシマシ騎士がね、難関では主に乗ってたんですけど、今回は取れなかったんだね。まあ一応去年のレディースプリリュード、遠征して3着とで、クイーン賞5着、 TCK 上杯4着とね、まあ勝ち切れてはないけど中央交流で掲示板入るのは、ね、やっぱりまあすごいんでね、まあそれも入ってますんですごいですからね。あとはまあブリーダーズゴールドカップで6着惜しくもで、前走レディースプリリュードで7着と、まあ今回はそれ以来のね一戦なんでね、俺思うんだけどこっち来たらこっち来れないのかね、馬主さんによっては。ヨハネスも話分かりましたけど、まあこの馬もね、正直まああんまり除外するのは返せないんで、ね、まあ強いて3着固定かなっていう気はしますね。そして次がよーし、果物終了。競争馬、9番がミッシングリンクか。こいつも元中央馬でどんな感じだったっけ。中央から転入初戦の、グランドマイラーズ S3 で3着で、スパゲンレディカップで6着、レディースプレイド11位前走、JBC レディ初地区で5着と。まあ JBC では国母級者、まあトータルで数相当な数出して、まあまあいい成績ですよね。まあこのマシン TCK 上杯勝って、エンプレサイ6着、マリンカップ4で、今年のエンプレサイ4着。まあなんだろう、レベル的に見るとそんなに悪くはないけど、まあ、あの南関東天にあるのが JR 時代はね、それなりに良かった馬でも地方来たらカスになるっていう感じしなくもないですからね。そうっすね。まあスパーキングリディカップ6着、京成杯グランドマイラーズ3着、まあこちらも3着候補と見るべきか。まあ個人的にはまあプリンシアコメータと、アンデスクイーンと、まあ、ラインカリーナのうち2頭は軸に来ますんでね、多分個人的には。そうなってくると、やっぱり、もっと中央馬でも、意外と来そうな気がするんですよね。で、10番がプリンシアコメーター。一応ね、前走、レディースプリード10着のものの、まあ、それなりに成績あったんでね、JBC 行けたと思うんですけど、行かずじまいか。なんか、寂しい気もしますね。このまま賞金的には多分行けたはずなんですけどね、本当に。まあ一応ね、おととしのレディースクラシック2着以降も、まあこのクイーン賞使ってますんでね、まあ大事に使われてるんですかね。2年前の JBC だったら本当にそれこそ多いだからな、確か。あれ、2年前って多いじゃなかったっけ。あ、2年前使ってんのか。2年前レディースクラシック使って、ララベルとの接戦で敗れて、で、クイーン賞か。で、TCK 上杯6着、エンプレスハイ2着、で、ブリーザーズゴールド2着、レディースフェイド1着。で、まあ、JBC 京都で10着、クイーン賞も負けて、エンプレサイで勝って、まあ、ブリーダーズゴールドカップ2着のも前走レディスプレーで負けたと。まあ、大事に使われてますね、本当に。うん、まあ、なんだろう、そんなに悪くはないんですけどね、まあ、ちょっと先行しきれなかったのが原因かなっていう気もしなくはないんですけど。そうですね。まあ、一応、このマジも先行すればいけるとは思うんですけどね。ちょっとは期待したいっすね。まあ一応このまま、岩田康成騎手なんで評価はしましょうかね。まあ JBC でね、本当ならあの山に乗っとけえのにドンキ乗っちゃったんでね、この人。ああって感じしなくはないんすけど、俺としてはドンキ乗ってくれてありがたかったんですけどね。そういや、あのドンキも香港にエントリーしなかったはずなんだけどな、どうなんだろう。来年継続するのか、それとも今年裏で終わってお母ちゃんになるのかな。まあ元気に、あのね、怪我なく引退してくれたらそれはそれでいいんでね。まあそんな感じか。で、11番が東勢ガーネット。この馬正直あれだよな、JRA 行ってからどんな実現か俺知らないですよね。
まあ一応今年の桜花賞を勝って、それ以降どうなってんの？東京プリンセス賞で一応2冠か。で、関東オークス3着。で、シオンステークス芝、秋華賞トライアル13。ディゼンス福島記念14。ほら、ごめん、これ JRA 行った意味あんのかよ。父誰だっけ？アグネスディジタルで黒船か。じゃあ芝が絶対的にダメってわけでもねえのか。そうですね、アグネスディジタル多分芝のマイルキャットなら意外といるはずなんでね、子供。悪くはないですからね。まあ一応今回ね、外枠入っちゃいましたけど、まあ一応南関東で2冠。まあ今年だけで10勝3勝。そういう意味で見てみると、まあ評価的にはね、そんなに落ちないとは思うんですけど、どうなんですかね。まあ安城もコンビが坂井誠二ということで復活するんでね。まあ負担重量も今回3歳馬で、まあ52キロってことなんでね。10勝3勝のくせに52キロってなかなかの重さを持つからね。まあ多分でも人気にはなると思うんですけどね。どうなんですかね。まあ今回多分先行争いが過激になりそうっすね。まあこいつに関してはでも無理に花行くってよりか前に行った馬を見ながらいつでも無事抜ける馬って感じですかね。ただ今年の監督といかんせんレベル低かったっすからね。まあゴールタイムで結構ね当選ガーネットもぶっちぎられてますしね。ラインカリーナのマドロチックから。そういう意味で見てみると、まあどこまで通用できる馬かっていうのがちょっと未知数っていう気もしますからね。そして最後12番がナムラービー。こちらが B2 クラスか。サマーバード。ナムラドロフィード。最後に勝ったのが今年の2月か。ほうほうほう。安城が勝利でした。小園翔也騎手はこの馬はもしかして天乗りか。まあ主なレース、去年のマリンカップが10着。それ以降は、まあ、クイーン賞トライアルで11ぐらいしかないですよね。で、じゃあ、マリンカップが今年5着か。マリンカップってもしかして、あれじゃね？足毛除外しなかったっけ？あ、そうっすね。オーケンビリエブがオーバーして除外して、この競争とうとう足毛呪われたせたんだよ、俺的には。ブチコがこの競争、ゲートブチ出たわ。オーケンビリエブも足毛で出たわ。そういう意味で見てみると、ああ、そっか、こいつ、あれ以降走ってねえのか、こっち。足毛はな、マリンカップ怖えんだよな。まあ、まだね、除外だったんでね、副賞も3着まで来ましたけど、まあ、結局、俺100円返しよね。まあ、それでも、面白いレースですからね。まあ、順当に走って、まあ、運よく入ったって感じの掲示板だからね。まあ、この場の実績っていうほどの場でもないですからね。まあ、トップから3秒1、約15馬身。まあ、100% 除外っすね。で、一応残って、たのが、まあ、2番のイガルシフ騎手も除外で良さそうっすね、やっぱり。まあ、まだ B2 っていうのがね、いかんせん、厳しいかなっていう気がしますね。というわけで残ったのが、クレイジーアクセルが逃げ。アンデスクイーンが、まあ一応先行してもいいし、刺してもいい。で、7番の、ラインカリーナも逃げ。で、8番の、アルティマ1本に関しては、まあ、3着固定。で、9番のミッシングリンク。まあ、こちらも一応元中央馬で3着固定。で、10番プリンシアコメーター。まあ、順調に逃げれば悪くはないかなっていう感じの馬ですかね。まあ、そうですね。まあ、逃げ先行っすね。で、11番の当選ガネット。まあ、こちらに関してはまあ先行できればって感じか。まあ、今回差し馬がいないんで、まあ、完全に前、まあそっか、有力馬が前にしかいねえからな。そうなるとアルティマイポンの差し足がどこまでぶちのめるかが。言いながら、キースをさせてねえからな。一番人気の同衛星レースも4着だからね、マシマキシュ借りといて。誰勝ったやつ？あー、クレイジーアクセルとアップというなら文句ね。あれ、すごいよさ、なんだっけな。藤田亮騎手が乗ってる馬で、なんか、立ち駆除所ボコスコ勝ってたもいなかったっけなんか。俺もいまいち名前覚えてないんで申し訳ないですけど。確かいた気がするな、なんか。まあいいや。まあ一応、まあ絞った結果7等か。ってわけで評価しましょうかね。その前に、凱旋門賞エントリー。まず本命11番の当選ガネットですね。まあやっぱり嫌いな馬っていうか潰しにかけましょうって感じですからね。で、2番手評価どうしようかな。まあ順当にいけばアンデスクイーンですかね。
当に、まあ、前走 JBC 負け、まあ、男の子は全然ね、負けましたけど。ブリーダーズゴールドってこれ、ヒンバ？あ、ヒンバっすね。まあ、一応、ヒンバ重賞で2、2連勝してますんでね。まあ、そういう意味で見てみると、まあ、今回、ウシンマフィッシュで、まあ、56キロ。6キロがどうなるかっていう不安感はね、ちょっとありますけど、まあ、一応、まあ、アンデスクに推奨しましょうかね。で、3番手評価。まあ、こちらも中央馬にはなっちゃうんですけども、まあ、54キロのラインカリーナ。まあ、関東区層逃げ切ったっていうのもあるし、まあ、パイロ3区で、まあ、そのまま逃げ切り勝ちのストレートっていうのもね、いかんせん美味しいと思いますんでね。美味しいっていうか、まあ、なかなかの素質っていう気はしますんでね。まあ、パイロ3区っていうこともありますんで、ちょっとここはね、評価したいかなと思います。で、3番手評価。まあ、やっぱりここは、プリンシアコメータスかね。まあ、このマシンも、まあ、賞金としてはね、悪くないほど持ってますんで。まあ、順当にこの辺は、うん、頑張ってくれたらいいかなって気もしますね。まあ、このマシン先行さえすれば、まあ、地方レースで行くとね、まあ、本当に、成績いいんでね。まあ、このまでか、地方レースって前走のディスプリルが先行したらレンタル100%ですからね。そういう意味で見てみると、まあ、今回、ちょっとね、評価的には4番手にしましたけど、まあ、意外といい成績に行くかなっていう気はします。というわけで、3連単行きましょうかね。3連単、3番のウィシンマーフィー騎手、ラインカリーナ、岩手線の騎手、まあ、3頭頭で、そうですね。まあ、2着に、まあ、11番の当選ガーネット入れて、ちょっとここにね、俺8番のアルティマエンポ入れたいかなと思いますね。まあ、なんだろうね。まあ、正直言うと、どこまでこの馬が差し切れるかどうかわかんないけど、まあ、今回は町田直騎手に復活ということなんでね。ちょっと気にしてみたいかなっていう気がするんですよね。一応この競争の5着馬なんで。まあ、どこまで本当にこいつが伸びきるかっていう不安感はありますけどね。まあ、一応、オルキスリア推奨するぐらいだったらね、どう言えば推奨したいっていうのが俺の本音なんでね。こんな感じですかね。まあ、あとはクレイジャクセルとかなんですけど、まあ、一応52キロでね、軽いんですけど、いかんせん、この船橋がな、1700でガス欠しますんでね。ちょっとそこがね、不安感なんですよね。まあ一応前走レディースブリードもね、逃げて4馬身圏内で4着入ってますんで、まあ実績的には逃げ粘れる可能性もね、なくはないんですけど、やっぱり TCK 情報とかガス欠してますんでね、ちょっとその辺がね、不安っていうのはありますんでね。まあ一応こちらも3着に入れときたいかなっていう感じで、3着が1、3、1、3、スマホの画面変わんな、7、8、9、10、11か。まあ、こんな感じで、3頭、5頭、7頭っていう感じのフォーメーションですね。まあ、これだと、買い目的には、まあ、60点ぐらいなんでね。まあ、おそらく、が見るな。まあ、個人的に俺が評価打つとしたら、1番人気が多分アンデスクイーン、2番人気が、まあ、ラインカリーナがプリンシアコメイド、で、3番人気同じくなんですよね。まあ、当選カネットも多分、負担重量52キロなんで、まあ、それなりに美味しい感じの、まあ、上位人気にはなるとは思うんですけどね。まあ、やっぱりいかんせん今年の関東区のレベルを見ると、まあ、ラインカニーナにまた逃げられた場合はってね、なっちゃうと思うんで、まあ一応今回ガーネット本命で潰しておくのが無難かなっていう気がしますね。まあちなみにもし俺がね、3連単1点勝負するとしたら、そうっすね、3連単1点勝負するとしたら、どうしようかな、悩むな。まあ、おいしいマフィッシュのアンデスクイーンが差し切れない可能性もありますんでね。まあ、そうなってくると、ラインカニーナが逃げて、まあ、プリンシアコメータが先行ある程度前から3、4番手位置して、で、アンデスクイーンがまあ、後ろから、まあ、2、3投目あたりに位置すれば、まあ、いい競馬になると思うんでね。まあ、俺がもし買うとしたら3連単1点で、7、13かな。うん、まあ、3歳は面白そうなんでね。まあ、7、13、1点で、悪くはないかなとは思いますね。はい。ね、そんな感じでね、3連単が、こちらと、まあ、評価はね、こんな感じでございます。一応ね、そんな感じでございます。まあ一応ね、今回戦船橋競馬ね、これが最終開催で、まあリーディング騎手はね、もう森田騎手で確定してますけど、まあおそらく佐々木武美カップはね、今年森田騎手確定で、まずはあれか、なんだっけな、札幌行けるレース決める騎手に関してはまだ1月から3月のあの3ヶ月間の騎乗成績加味されますんで、まあおそらく大丈夫だと思うんですけどね。まあ一応2着争いはね、本田正樹騎手がどうなるかって感じかな。一応今現在、データボックス、
ですね。1位がまあ一応ここ45勝ぶち切り離れてますんでね。まあ本橋光太騎士は2勝頑張るか、本田正樹騎士がそのままという感じですかね。まあ意外なことに石崎俊騎士が船橋で8位ってすごいですね。船橋で8位ってすごいですねって言い方もちょっと低いですけどね。まあ2着の差か、これ。そこからまあ一緒、今年発症してんだ。なかなか上出来じゃん。てか95も乗ってんの？意外と乗ってるもんだね。意外とっていうか、本当によく乗せてもらってんな、あの人。あの人って言うんだけど。まあそんな感じですかね。まああとは、特段なんかあるかな。いつ？あら！今日日曜日だよね。おととい、おいって農家やってたんだ。で、しかも裏農家やってる。メンツ。はい、というわけで、この辺で動画終わりしたいと思います。ではまた次回の動画で終わりにしましょう。ありがとうございました。